أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين 神のあなたたちへの大きな恩寵により、そしてまたジャマート・アハマディアへの大きな恩寵により、そしてこの国に来た人々への恩寵により、あなたたちがこの先進国に来る機会が得られました。そして特にここ数年、パキスタンから多くのアハマディたちがここに来られ、今でもここに来ています。パキスタンから移住してくるアハマディたちの状況がますます困難になり、そこに住むことが難しくなったため、彼らは移住してきました。この点で、アハマディたちは抑圧された多くのアハマディたちにここに住む場所を与えた政府に感謝するべきです。しかし、全能のアッラーが私たちアハマディに授けた最大の恩恵は、彼が私たちに時代のイマームかつ聖預言者の真の愛好者を信じる機会を与えてくださったということです。ですから、私たちがこれについてどれだけアッラーに感謝しても、それは不十分です。そして全能のアッラーへの感謝とは、私たちがアッラーの命令に従い、アッラーの崇拝への権利も果たし、その被造物への権利も果たすということです。そしてこれは私たちがハズラト・マシーヘ・マウドへの忠誠を誓う権利を果たせば可能になります。なぜならば、この時代において、聖預言者の預言に従って、私たちをイスラムの真の教えに導いたものは、ハズラト・マシーヘ・マウドだけであるからです。したがって、すべてのアハマディは、今、ハズラト・マシーヘ・マウドを通じてのみ、真のイスラムの教えを得ることができるということを目の前に置く必要があります。なぜならば、この時代に神によって聖コランの知識と理解が与えられ、イスラム教の真の知識が授けられたのは彼だけであるからです。彼だけが聖預言者ムハンマドの真の愛好者であり、聖預言者の教えとスンナに従って自分のジャマートを訓練したいと考えている人です。ですから、今私たちは真のイスラム教徒になるために、ハズラト・マシーヘ・マウドに頼り、彼によって説明された方法に従って自分の人生を適応させ、自分の信仰を強め、彼の出現への完全な信仰と信念を持ち、彼を正義者と採決者として信じなければなりません。彼によって教えられた方法に従うことによってのみ、人がイスラムの真の教えに従うことができるという確信に基づくべきです。したがって、聖なるハズラト・マシーヘ・マウドは、
彼に忠誠を誓う人々に、彼に完全な信仰と確信を持つように忠告しながら次のように述べています。信じる人は自分の信仰から確信と認識へと進歩する必要があります。つまり、信じるだけでなく、それを確信し、なぜ自分が忠誠を誓ったのかという認識を得るべきです。そしてその後、憶測にとらわれているわけではありません。つまり、どうしてこうなったのか、どうしてあのようになったのかと心に憶測が発生し、疑問が生じ始まるわけではありません。彼は述べます。用心してください。憶測は役に立ちません。神自身は次のように語っています。インナザンナラユグニミナルハッケシャヤ、すなわち真理に対して憶測は断じて何の役にも立たないと。人を成功させるのは確信だけであり、確信がなければ何もできません。もし人がすべてのことで憶測し始めたら、彼はこの世界で一瞬たりとも過ごすことができないかもしれません。彼は言います。彼は水が毒されたかもしれないと考えて、水を飲むことができず、バザールの食べ物には殺害するものが混ざっているかもしれないと思って、それらを食べられないので、彼はどのように生きることができますか？生活するのに苦しむだろう。これは大まかな例です。同じように人は精神的な事柄においてそれを有益にすることができます。彼は言います。今自分で考えてみてください。あなたたちが私に忠誠を誓い、私をマシヘマウドおよび採血者かつ正義者として受け入れた後、あなたたちの心に疑問や痛嘆が生じる場合は、自分の信仰について心配するべきです。恐れや迷信に満ちた信仰は良い結果をもたらしません。あなたたちはマシヘマウドが確かに採血者かつ正義者であることを真実な心で受け入れた場合、あなたたちがアッラーの人の聖なる言葉を尊重するために、彼の命令と行動に従い、彼の採血を尊重するべきです。聖預言者の証言は十分です。彼があなたたちのイマームになることを確認しました。つまり、出現するべきマシヘマウドがあなたたちの中からであり、あなたたちのイマームかつ採血者および正義者になるだろうということです。これによっても満足しないならば、どうやって満足できるだろうか。信仰とともに心の一部に憶測も抱くのは、決して善良で祝福されることではありません。つまり、信じることを外見的に表明しているのに、一部の事柄について憶測するということです。彼は言います。私を否定した人も反対した人も私を認識しないが、私を受け入れた後にも非難する人は見ているのに目がくらんでいるのがさらに不幸です。ですから、これは私たち全員が持つべき信仰の基準です。ハズラト・マシーヘ・マウドは自分の後にヒラファトが継続することを知らせました。そしてハズラト・マシーヘ・マウドだけでなく、むしろ聖預言者自身もメシアかつマハディの到来による審判の日まで続くヒラファトについて知らせました。そしてヒラファテ・アハマディヤはハズラト・マシーヘ・マウドの道を継続するシステムであり、この採血者および正義者の決定を継続するシステムであります。
すべてのアハマディはそれぞれの時代にヒラファトにしがみつくことと服従することを制約しています。したがって、この意味でヒラファトへの献身と服従の制約を果たすことは、すべてのアハマディの義務です。そうでなければ、忠誠の誓いは不完全です。したがって、この意味においても、すべてのアハマディは常に自分の信仰と信念を高めるように努めるべきです。次に、聖コランを注意深く暗唱し、それを理解することに、ジャマートの注意を向けさせながら、ハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。私は全能の神が真実を表すために、この教会を確立したことを私に属する人々に繰り返し忠告します。なぜならば、これなしでは実現的な生活の中では光と光明が生まれることができないからです。私は実現的な真実さによってイスラムの美徳が世界に現れることを望んでいます。なぜならば、私がこの使命のために神によって使わされたからです。したがって、聖コランをよく暗唱するべきですが、単なる物語と考えず、むしろ立派な哲学であると理解して暗唱するべきです。ですから、すべての人は自分がこの世界の忙しさに浸ることによって、忠誠の誓いの目的を忘れているのではないかを反省するべきです。ハズラト・マシーヘ・マウドは、全能の神が聖コラーンの教えと知識を教えたり、それらを実行させたりするために、私を使わせ、私に忠誠を誓った人々が、その重要性を理解し、聖コランの知識と知識を熟考し、その意味と解説を理解しようとするべきだと述べています。しかし、これはハズラト・マシーヘ・マウドによる精神的な財宝をも理解したり読んだりし、私たちが彼によって与えられた文献を読書し、理解しようとしない限り不可能です。彼は聖コランが物語ではなく、すべてのアハマディ・ムスリムが従うべき人生の規範であり、行動のお手本であると述べています。私たちはこれらの国々に来て、自分のこの目標を忘れ、世俗的な忙しさに浸り、自分の家庭環境を聖コランの教えに従って適用させようとしなければ、私たちの子供や世代は宗教から離れてしまいます。そしてこれは感謝する代わりに全能のアッラーの恩寵を否定することになります。ですから、すべてのアハマディは彼が古いアハマディであれ、新しいアハマディであれ、ここで生まれたアハマディであれ、または移住してきたアハマディであれ、すべてのアハマディのために、アッラーの献身さと彼の崇拝及び彼よりの聖典を暗唱したり、理解したり、それに従ったりする権利を果たすことが私たちの主な目標であるべきだということを考慮し考える必要があります。ここに移住してきた人々は、ここに来ることで世界の反対を逃れたが、宗教に従い、聖クランを理解するものにならなければ、彼らはアッラーの恩寵を受け継ぐことはできません。同じように、新しいアハマディやここに住んでいる古いアハマディたちもまた、忠誠を誓うだけでは目的が果たされないことを覚えておく必要があります。その目的は私たち自身が
イスラムの教えを遵守したり、神よりの聖典を朗読したり、理解したりしない限り果たされないだろう。聖なるハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。私は真実を言いますが、これは全能のアッラーによって幸運な人々のために作られた機会です。これから利益を受ける人々は幸いです。私と関係を築いたあなたたちは、自分が達成したかったことを達成したという事実を誇りに思うわけではありません。厳格な拒否と屈辱を示して神を怒らせた不信者に比べて、あなたたちが幸福により近いものであるということは事実であり、あなたたちが善良な考えに基づいた行動によって神の怒りから自分自身を救ったことも事実です。それはあなたたちが現在神によって作られた永遠の命のための泉に近づいたということであるが、まだ水を飲むことがあります。したがって神の恵みと憐れみによって彼があなたたちに水を満腹に飲ませる機会を求めてください。なぜならば、神なしでは何も起こらないからです。神の恵みがなければ、それなしでは何も起こらないので、常に神の恵みを求めるべきです。彼は言います。私は確かにこの泉から飲むものが破壊しないということを知っています。なぜならば、この水が命を与え、破壊から救い、サタンの攻撃から守るからです。この泉の水でどのようにして満腹できるのでしょうか。それは神があなたたちに義務付けた2つの権利を遵守し、それらを完全に果たすことによります。それらの一つは神への権利であり、もう一つは被造物への権利です。アシャドアライラハイララ、すなわち私はアッラーの他に崇拝されるべきもの、望まれるべきもの、や服従されるべきものがないことを立証するという証言を通して自分が宣言したように神を同意者のない唯一なものとみなすべきです。これはユダヤ人、キリスト教徒、または他の偶像崇拝者に教えられ、彼らがそれを理解した場合、彼らは決して破壊されず消滅されないほどの素晴らしい文章です。この人事が欠けたため、災難が彼らを襲い、彼らの魂は砕け散って滅びました。ですから、ハズラト・マシーヘ・マウドがどのように安心させ、保証したかを見るべきです。つまり、あなたたちが忠誠の誓いを立てたことによって近づいた泉の水を飲むならば、恩恵を受けることができます。言葉だけではなく、むしろ実行する場合は、あなたたちが精神的に滅びないことが保証されています。なぜならば、ハズラト・マシーヘ・マウドが出現されたのは、聖コランのメッセージとアッラーの戒律を実行させるためであるからです。彼は言います。だから忠誠の誓いだけで十分ではないということを理解するべきです。むしろ、神は行動を望み、行動する人は神の恩寵を受けないことはなく、滅びることはありません。そしてこのような行動的な状態が生まれるのは、アッシャドアライラハイラッラという言葉があなたたちの外的及び内的な声になるときであり、あなたたちがアッラー以上に誰も愛せず、アッラーの喜び以外のものを求めず、アッラーの命令への完全な服従があるときです。今、誰もがこの言葉に対して自分自身を反省することができます。つまり、私たちがカレマを暗唱するとき、
神が他の何よりも愛されており、彼の喜びを得ることが本当に私たちの意図であるかどうか、私たちが本当にアッラーの命令に従っているかどうかということを、もし礼拝の時に私たちが礼拝を捧げることにすぐに注意を払わず、世俗的な仕事を離れてアッラーの声にラベックと言って応答しながら礼拝に参加しない場合、私たちが口だけでカルマを唱えていることになり、私たちの心には隠されたシルク、つまり神との同意者を作ることがあり、私たちの世俗的な事業は全能の神に立ち向かっています。信者は自分のビジネスや仕事における祝福がアッラーの恩寵によるものであり、そしてそのようにあるべきだという確信に基づいているので、彼の世俗的な仕事はどうしてアッラーの声に立ち向かうことができるでしょうか。もしそうなら、私たちはカレマの精神を理解していません。私たちは口でそれを宣言しているが、私たちの行動は私たちの宣言と一致していません。私たちは水の泉に近づきましたが、手を伸ばして水を飲みません。つまり、彼は述べます。このような状態では、中世の誓いへの権利が果たされないということですね。カレマ・シャハダは、私たちがアッラーへの権利を果たすことに注目させているだけでなく、むしろアッラーによって命令された人類への権利を果たすことも遂行するように注意を向けさせています。そして人がこれらの2つの権利を果たすときだけ真の信者になり、真のアハマディ・ムスリムが中世の誓いへの権利を果たすことができます。次に、彼は自分に忠誠を誓う人々にアドバイスしながら次のように述べています。あなたたちが世俗的な人々のように人生を送るなら、あなたたちが私によって改春したことは何の役にも立たないだろう。私の手による悔い改めにはある種類の死が必要です。そうすれば、あなたたちは新たな生命へよみがえられることができます。つまり、忠誠を誓った後、新しい精神的な生命を得るべきです。その精神的生命を得ることができず、同じ物質的な生活を優先しているならば、そのような忠誠の誓いは何の利益ももたらしません。彼は言います。忠誠の誓いが心からのものでないなら、その結果はありません。私に忠誠を誓うことによって、神は心からの告白を望んでいます。したがって、心から私を受け入れて、罪から真実に解放する人は誰でも、寛大にして慈悲深い神は確かにそのような人の罪を許し、彼は母親の体内から生まれたばかりであるかのようになり、天使たちは彼を保護します。彼は完全に無実になります。彼は言います。ある村に善良な人が一人でもいる場合、アッラーはその善良な人を指示して、その村を破壊から守ってくれるが、災害が襲いかかると、それはすべての人に襲いかかります。しかし、それにもかかわらず、彼は何らかの方法で自分のしもべたちを救ってくれます。神の慣例は、一人でも善良な人がいるならば、他の人々も彼のために救われるということです。したがって、この基本原則を常に覚えておく必要があります。アッラは、その純粋なしもべの祈りに応え、彼らの善行を受け入れます。ですから、私たちは純粋にアッラを崇拝するように努めるべきであり、
私たちの行動はアッラーの喜びを得るためのものであるべきです。現在の世界情勢では恐ろしい破壊の雲が私たちの上にかかっていることが明らかです。米国の大統領は昨日、ロシアの大統領が核兵器を使用した場合、相手側もそれに対応するだろうという声明を出しました。そしてその結果として起こる破壊は世界の終わりにつながります。ですから、ここに移住してきて、これらの国々に住んでいる人々は、自分がここで安全だと考えるべきではありません。誰もがどこにも安全ではありません。これらの大国のリーダーたちは、心がひっくり返ると彼らは何も見えなくなります。したがって、このような状況では祈ったり、純粋にアッラーを崇拝したりすることがアハマディたちの義務です。ハズラト・マシーヘ・マウドが述べたように、アッラーは善良な人々のために、そして自分の純粋なしもべたちのために、他の人々も救ってくれます。そしてまた、アッラーの御言葉である聖コランからも私たちが同じことを知ります。したがって、ここに来て自分が安全になり、子供たちの将来が保証されたなどと誰も考えるべきではありません。私たちは非常に危険な時期を迎えているのです。そのような状況で誰かが救うことをできるなら、それは全能のアッラーの存在です。ですから、自らも彼にひれ伏し、自分の世代も彼にひれ伏すものにさせるべきです。そうすれば、あなたたち自身も安全になり、自分の世代も保護することができます。この世界は私たちを救うことができず、私たちと私たちの世代の未来を保証することもできません。むしろ、私たちがライラハイララ、ムハンマドゥラスールラーというカレマを真実に遵守する場合、アッラーは私たちの謙虚な祈りと善行のために世界を救うでしょう。したがって、今日の状況では、私たちはこの点で世界の状況がさらに悪化する前にたくさん祈るべきです。ハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。善行とは前もってやるべきことです。遅れてなされた行為は役に立たず、神は自然の情熱からのみなされた善行を受け入れません。船が沈むときにはみんな泣きます。つまり、船が沈み始まるとみんな泣くのですが、その前は遊んだりふざけたりするだけです。しかし、泣き叫ぶのは自然の需要の結果であるため、その時は役に立たず、その前の平和な状態にある時に役に立ちます。前もって目覚め、警戒することによってのみ、アッラに到達することができるのを確信してください。まるで稲妻が彼を襲うかのように目覚めている場合は、決して彼を襲うことはありません。つまり、人が目覚めており、稲妻が彼を襲うだろうと考えていて、警戒する場合、たとえいくら雷があったとしても、稲妻は彼を襲いません。しかし、稲妻を目の前に見て、叫ぶ人が襲われ、破壊されるだろう。彼は稲妻を恐れるが、神を恐れていません。したがって、ハズラト・マシーヘ・マウドは、もしあなたたちが神との関係を確立したいのなら、今それをしなさいと私たちに非常に明確に警告しました。今では危険の雲が少し上がっているか、少なくともそれらをコントロールしようとするなら、それをできるが、いつでもそれらは剥がれる可能性があります。ですから今日、アハマディたちの信仰心と全能のアッラーとのつながり
と祈りは世界を破壊から救うことができます。世界への思いやりを心に抱きながら祈るべきです。アッラーへの権利と人類への権利に注意を払わなければ、この美しい世界が廃墟に変わる可能性があるということをあなたたちそれぞれのサークルで世界に説明してください。したがって、すべてのアハマディはこの考えで自分の義務を果たそうとするべきです。ハズラト・マシーヘ・マウドは祈りにもっと注意を引きながら次のように述べています。考えてみてください。あなたたちが努力して畑を作れば利益を期待することがあります。同様に平和な日々は努力するためのものです。今では神を念じるならばその身を受けるだろう。世俗的な仕事に比べて礼拝に参加するのが非常に難しいことであるように見えます。彼は非常に明らかに言います。見てください。世俗的な仕事に比べて時々礼拝に参加するのは非常に難しいことであるように見えることがあり、タハジャド礼拝の場合はさらに難しいですが、彼が言ったように、今ではそれになれれば何の苦労にもならないだろう。あなたたちが祈る場合、その高貴で慈悲深い神は恩恵を授けるだろう。彼は言います。見てください。今、あなたたちは仕事をします。つまり、世俗的な仕事もしており、あなたたち自身と自分の家族を憐れみ、彼らの必要を心配しており、子供たちにはいつも慈悲を持っています。あなたたちが今彼らを一つの方法によって憐れんでいます。つまり、世俗的な観点からあなたたちが行っているものも一つの方法ですが、もう一つの方法もあります。その方法は何でしょうか？それは礼拝の中で彼らのために祈ったり、楽しながら祈願したり、サジダで祈願したりすることです。つまり、アッラーがこの災いから救い、懲罰から守ってくださいますようにということを。祈願する者が罷免されることはなく、祈願する者が無頓着なろくでなしのように破壊されることもありえません。そうでなければ、神が認識されることは決してないでしょう。彼は自分の誠実なしもべたちとそれ以外の人々との間に区別します。一人が捕らえられ、もう一人が救われます。とにかく真の忠実さがあなたたちの中に完全に生まれるようにこれを遵守してください。これらのことは疫病が蔓延していた時に彼によって述べられたものですが、今日でも地球規模の破壊の兆候が目に見えているので、私が言ったように、私たちは全能のアッラーの前にひれ伏す必要があります。そして自分を守り、世界を守るための唯一の方法はこれだけです。それから彼はまた、高い道徳を示すことについても特にアドバイスしました。なぜならば、高い道徳を示すこともアッラーの命令の一つであるからです。したがって彼は次のように述べています。道徳を正すことは非常に難しいことであり、自分自身を反省していないと改善することはできません。つまり、自分自身を反省し続け、自分がどのように生活して一日中を過ごしたかを検討し、どのような善悪を行ったか、何が良いことをしたか、何が悪いことをしたのかをレビューしなければ改善することはできません。彼は言います。口による悪徳は敵意を生み出すことがあるので、常に口をコントロールするべきであります。
彼は言います。見てください。人は自分の行為を持っていると考えている人に敵対することはできません。その場合、自分の能力を最大限に使用せず、自分の道徳的な力を訓練しないため、自分自身に対しても慈悲を持たないので、自分自身を危険にさらすのです。そのような人はなんと愚かなものでしょう。つまり、知恵の要件は、アッラーによって人間に与えられた力と能力が人間のあらゆる行動で高い道徳が表現されるような方法で訓練され、使用されなければならないということです。些細なことで不道徳を示すなら、己自身を危険にさらすことになります。また、イスラム教が一方、個人的な事柄において忍耐や寛大さと高い道徳を示すこと、および喧嘩や争いなどを避けるようにアドバイスするが、他方では法律の範囲内にとどまることによって宗教的な誇りを示すことにも注意を引いています。したがってこのような宗教的な誇りを表明することに注意を引きながら、ハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。この高貴なる組織、つまりイスラム教を公然と廃墟し、暴言を吐き、深刻な敵意を抱く人の場合は別の問題です。例えば、サハバが困難に直面し、自分の親戚の何人かによるイスラム教についての暴言を聞いたとき、彼らとの親密な関係、つまり親しい関わりにもかかわらず、彼らはイスラム教を優先しなければなりませんでした。彼は述べます。イスラム教の激しい敵であり、聖預言者を罵る人は誰でも、彼との関係を断ち切り、彼への嫌悪感を表すべきです。しかし、行動的に怠る人の場合は、彼の過ちを見逃し、彼との関係が傷つけられないべきです。つまり、反対しない人の場合は、彼と関係を持ち、良好な関係を維持するべきですが、公然と反対したり、イスラム教や聖預言者を虐待したりし、アドバイスするにもかかわらず、やめない人の場合は、宗教的な誇りを表明するべきです。そしてまた、ハズラト・マシーヘ・マウドの場合も、すべてのアハマディが同じ方法によって宗教的な誇りを示すべきです。つまり、アドバイスするにもかかわらず、ハズラト・マシーヘ・マウドに対して虐待をやめない人の場合、私たちもそのような人に友情の手を伸ばすことはできず、どのアハマディの誇りもそれを許すことはできません。あなたたちの中の多くの人がパキスタンからここに来られたものであり、彼らはそこでいわゆるムッラーがハズラト・マシーヘ・マウドに対してどのような汚い言葉を使っているのかを個人的に目撃してきました。私たちが彼らに愛を表明するように、または彼らの悪が彼らにひっくり返されるように祈ってはいけないと言われる場合、私たちの誇りはそれに耐えることができません。ハズラト・マシーヘ・マウドが述べたように、同じ原則がここにも当てはまります。しかし、私たちはそのような人々に対しても法律を自分の手に取りません。なぜならば、どのような場合でも法律を自分の手に取らないこともイスラムの教えに含まれているからです。次に、ハズラト・マシーヘ・マウドはアハマディたちが忠誠を誓った後に持つべき別の美徳を説明しました。彼はお互いの愛と兄弟愛を
気づくように言いました。これを教えながら彼は次のように述べます。お互いに思いやりと真の同情を持たない限り、私たちのジャマートは繁栄することができません。付与されたすべての力を持って弱者を愛しなければなりません。つまり、与えられた能力や力を使って弱者を愛するべきであり、憎しみや嫌悪感を表明するべきではありません。彼は述べます。私は誰かが他人の過ちを見ると、道徳を持って彼を扱わず、むしろ憎しみと嫌悪感を表明するということを私は聞いているのです。彼は言います。このやり方は正しくありません。彼は言います。ジャマートが形成されるのは、お互いの弱点をカバーし、お互いを本当の兄弟のように扱うことによります。彼は非常に痛切に述べます。ジャマートが内面的な相違があるというのは正しくありません。サハバもまた、自分たちの間で愛と兄弟愛を育み、一つのジャマートになりました。彼は自分のジャマートのメンバーたちにも、サハバのように自分たちの間で兄弟愛を確立することを望んでいます。したがって彼は言います。神はそれと同じく、つまり、サハバの共同体のように、この兄弟体をも確立しました。そして、彼は彼らの間で同じような兄弟愛を確立します。私は全能の神に大きな希望を持っています。彼は言います。用心せよ。お互いに不平を言ったり、中傷したり、厳しい言葉で他人の心を傷つけたり、弱くて無力な人々を軽蔑したりすることは重大な罪です。したがって、お互いの気持ちに気を配ることは非常に道徳的であり、これが起こったとき、私たちはハズラト・マシーヘ・マウドの希望を満たすことができ、アッラーが彼と彼のジャマートに約束した報酬を受け継ぐことができます。そのようにすれば、私たちはアッラーよりの恩寵を受けることができます。ハズラト・マシーヘ・マウドの時代に、インドのさまざまな民族や部族がジャマートに参加しましたが、今では、アッラーはハズラト・マシーヘ・マウドとなされた約束に従って、世界のさまざまな民族と部族および異なった人種の人々をジャマートに参加させたのです。そしてそうし続けています。したがってアッラーはさまざまな民族や人種の人々に聖預言者の真実なしもべのジャマートに参加する機会を与えたのはアッラーよりの彼らへの恩恵であり、彼らを一つの民族にしました。彼はあなたたちがお互いに兄弟であるという事実に注目を引きました。彼は言います。あなたたちは父親が異なるにもかかわらず、最終的にはみんなの精神的な父親が同じであり、みんなが同じ木の枝であります。ですから、人種に関係なく、私たちが白人であれ、アフリカ人であれ、アメリカ人であれ、パキスタン人であれ、インド人であれ、ヒスパニック系であれ、ジャマート・アハマディアに参加することで、私たちは同じ精神的な父親の子供になり、人種、民族や肌の色によって誰も他人に勝ることはありません。なぜならば、私たちの精神的な父親は同じだからです。そして、この発表こそが聖預言者によって彼の最後の説教でなされたものです。ですから私たちがこれを理解し、一丸となって働き、お互いの気持ちに気を配るとき、全能のアッラーは私たちを
進歩させてくださるだろう。インシャアッラ。ハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。アッラーは私たちのジャマートを模範にさせたいと思っています。ですから、表面的な言葉だけで真の行動をしなくても人間は模範になれるのですか？ロールモデルになるためには偉大なジェハードを行わなければならず、懸命に働かなければならず、私たちもそうしなければなりません。自分の崇拝の基準も高めながら、道徳的状態も改善しながら、愛と兄弟愛の基準も確立しながら、私たちは自分が模範になっているかどうかを確認する必要があります。聖なるハズラト・マシーヘ・マウドは、私たちが基準を達成することにさらに注意を引きながら次のように述べています。全能のアッラーは生贄者を愛します。全能のアッラーの偉大さを思い出して恐れるべきです。つまり、心にアッラーへの恐れと生贄の念を抱かせるべきです。みんながアッラーの人間であることを忘れないでください。誰かを抑圧したり、騙したり、軽視したりしてはいけません。彼は言います。用心せよ。ジャマートの中で一人が汚いと、彼はみんなを汚してしまいます。彼は心に畏敬があるとき、高い道徳と美質が生まれると言いました。したがって、彼はこれについて、ジャマートに助言しながら次のように述べます。私たちのジャマートには、特に彼らが神によって使わされた人に属し、彼に忠誠を誓ったということを考えると、彼らは特別に生贄さが必要です。そうすれば、彼らはたとえどんな種類の悪意、嫉妬や多神教に苦しんでいた人々としても、または彼らがたとえどの程度でも世俗に傾向していたとしても、これらすべての災いから救われることができるだろう。それから彼は述べます。私たちのジャマートはすべての世俗的な悩み事よりも、この悩み事を心に抱くべきです。つまり、世界には多くの悩み事があるが、彼は、しかし、あなたたちが何よりもこの悩み事を心に抱くべきだと述べます。それは、どんな悩み事ですか？それは、彼らが生贄さを持っているかどうかということです。したがって、私たちが自分の忠誠の誓いを遵守したいならば、私たちがアッラーの恩恵に感謝したければ、私たちは常に自分の状態を評価する必要があります。アッラーは私たちがハズラト・マシーヘ・マウドの意思に従って人生を送ることができ、世俗に対して宗教を優先するのを助けてくださいますように。アッラーへの恐れが私たちの中に生まれ、私たちが実際にアシャドアッラーイラハイラッラーを遵守するものになり、聖預言者によって与えられた朗報である後世の時代におけるこのジャマートに含まれますように、アッラーが私たちにこの機会を与えてくださいますように。先ほど来ている途中、アミールさんはまた28年前の今日の日に、つまり10月24日に、このモスクが開設されたということも私に話しました。今、このモスクはもう28年になります。この地域に住む古いアハマディたちも、新参者も、この28年間で彼らが精神的にどの程度進歩したか、彼らはこのモスクの権利をどの程度果たそうとしたかを検討する必要があります。
Allah ga shorai mo nanjune mo nanseki ni mo watatte kono mosque ni kuru hitobito o teikyo shi, これがあらゆる種類の世俗的な災難から守られますように。しかし、この権利が果たされるのは、私たちがモスクを繁栄させるために努めることに限っています。アッラーが私たちにこの機会も与えてくださいますように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر